はい、ゴスケアです。絵的にどうこれ。もうごちゃごちゃだよね。もうちょっと片付けんかいって感じですけど。はい。長物の小歯磨き。お茶を飲み飲みやっております。こういうやつね、いろいろとね、引き出しはいっぱいあった方がいいよっていう風な、いろんなやり方があるよっていうお話をさせていただいてますね、いつも。で、映ってねえか。はい。はみ出さないようにかといって、少ないと何度も磨かなきゃいけないので、少なすぎず多すぎず、多いと飛び散る方法です。このごちゃごちゃの絵の中に何かがセットしてあるのがわかると思います。フットスイッチ付きのやつがいいですよね。でね、うちでもこれ、この、小歯磨き先端ツールって販売してますけど、虹神ツールさんですよね。で、虹神さんところのページでも買えるし、Amazon とかでも売ってますけど、これね、本体とコントローラーとフットスイッチと別のやつね、本体っていうかこれモーターが入ってる、この、先端部っていうのかな。で、これ、フットスイッチで回ってます。これね、変に塗っちゃうと、塗りすぎちゃうと銀面を汚しちゃうんでね、最低限にしましょう。で、磨きます。で、こういう形状のやつはね、磨きづらいんで、かといって磨かないのもなんだしなっていうんで、こんな風に磨いちゃいます。でね、このハンドラップなんていうものに、ポリシャエンとか入ってるんですね。ポリシャエンってググってください。まあ汚れてないですけど、もしね、銀面についたなんて、これこうやると飛び散らないで、ここにつくんで、溶剤がね、これでこう、余分なものは早いうちに拭いてあげれば落とすことができます。ツヤ出しだったりもするんでね、これこれじゃない、これ蓋いらねえんだ。よいしょ。あ、嘘だ、蓋あった。まあ転ばぬ先の杖、やっちゃったって思う前に、ポリシャエンは準備しといて損はないと思いますよ。まあ、いっぺんにね、いかなくても、半乾きぐらいが一番効果は高いんですけど、ちょっとついてね。銀面のっていうか小歯のこの
コバ磨き剤を塗った時のからね、塗った時からこの乾くまでのこの乾き具合ってそれぞれお好みがあると思うんでね、それによってこう短くいった方がいいのか、要はあんまり乾いてない状態で強めにこすってこう色が、コバに色を出したい場合ね、色を濃くしたい場合とか、やりづらい、それかもう本当に乾いてきてからの場合はそんなに色がつかないでツヤだけ出るとかね、いろいろそこら辺ってこの床磨きと一緒ですね。床磨きも一生懸命ガシガシやるとそれなりにタンニンが多く入っている皮は茶色くこうエイジングしたような感じになりますし、乾いてからやれば色はあまりつかずにツヤだけ出るとかね、はい、まあそんな感じです。これこういう、これ前販売してたんだけどね、なんかいろいろとあって今販売してないですけど、まあ便利なものなんで気になる方は探してみるといいと思いますよ。これ高いもんじゃないんでね、今海外からもね割とこう手軽に買えますもんね。名前は忘れてしまいましたけど、このルーター用じゃないんで、なんていうのかな。ここに、このペーパータオルみたいなものを巻いて、調整してますけど。これも回転数もあるよね。早い方がいいのか、遅い方がいいのかとか。まあ、その辺は、皮にもよるので、お好みを自分で探ってくださいとしか言えねえかな。まあこんなやり方もあるよっていう方法ですね、今回は。でした。じゃあね。